皆さんこんにちは。本日はですね、マクドナルドのポテトではなく、やべこれバレちゃうなくて、サンクスで面白いもの見つけてまいりました。こちらパイタイ焼き小倉ということで、まさにこの絵の通りですね。パイ生地と小倉あんのコラボレーション、198円、高い。こんな感じの上げていきましょう。特にですね、サンクス限定とかっていう感じは書いてないんですので、どこで売ってるかはちょっとわからない。僕はサンクスで見つけましたよっていう感じなんですけども、こんなかわいいこのね、たい焼きほら焼いて、その端っこの部分も残してそのまま提供しますみたいなね、感じなんですけども、パイほら面白い。もう外側は完全にパイ生地ですね。パイ生地というか、プリンとかあの辺のコーナーにあったんで、ちょっと冷たくなった状態なんですよ。皆さんはたい焼き頭から食べる派ですか、それとも尻尾から食べる派ですか、それともこのど真ん中あたりを行く派ですか。私は特に決めておりませんけれども、今日は頭から。パイ焼き、味はね、小倉が入ったパイみたいなあるじゃないですか、そういうの説明をはしょるというね、まさにそんな感じだけど、この周りの部分がこうパイだけでちょっとパリッとしてる感じでも、中が冷たい小倉が入ってて、小豆が入ってて、うまい、結構うまい。でもちょっと200円出すのは勇気がいるかなっていう感じですかね。120円だったら嬉しいかな。というわけでございまして、本日はですね、まだポテト食べ終わってないんですけれども、ちょっと先にデザートって言ってもね、このメインの方でもね、先にプリン食べちゃう。なんでもないです。ポムポムプリン。それではこんばんは、ポムポムプリンです。怒られちゃう。